こんにちは。筑波大学の荒谷です。このビデオがプログラミングチャレンジ第9回期間。今回が三角と円についてお話しします。では皆さん、プログラミングチャレンジにおける幾何問題はよく、三角と円の関係を計算することが必要なんですね。で、そのために、よく理解しすべきなのは、その線分と線分の間の、角度ですね。あと、線と線の間の角度です。では、まずそれについてお話ししましょう。A と B と O の3つの点があると、その OA と OB の線分の間の角度を計算したい。ですね、それはあとドット積で、計算することができます。OA ドット積 OB が、OA の長さかける OB の長さかける、テタのコサイン。で、これを考えると、テタを知りたい場合だと、アークコサインの、OA ドット積 OB 割り OA の長さかける OB の長さです。ですね、これはそのセッタの角度の計算となります。で、これは関数にすると、こんな感じですね。ちなみに、この角度が、レーディアンになるんですね。0と 2×π の、角度になります。では、A の点と O の点と B の点の、角度。まず、O へのベクタルが、O から A のベクタル。で、OB のベクタルは O から B のベクタルですね。で、アークコセヌが実は C++ のマスが、アークコサイヌが、入ってますので、アークコサイヌドット積 OAOB 割り、スクエアルートのノームセ、ノームスクエアド OA かける、あと OA の長さかける OB の長さです。これで角度を簡単に計算することができます。で、その角度の計算から、ちょっと便利な、関数を紹介したいと思います。これは3つの点がある場合だと、特にそのポリゴンのアルゴリスムって、その三角のアルゴリスムもそうなんですけど、この3つの点が、右回り、それとも逆、左回り、つまり時計回りと、逆、その逆でを判定する関数です。これは、レフトポイントとライトポイントと共生のポイントの、判定の関数です。つまり、P と Q の、定義される線を考えると、R がその線の右にあるか、それとも左にあるか、それとも正にあるかですね、を判定したいです。では、PQ と PR の、ベクタルを考えると、PQ と、PR のクロス積が、そのベクタルとなって、で、そのベクタルが、この PQ と PR の、と、あと、ペピディクラになります。ですね。で、このクロス積の、サイズによっては、PQ と PR が、時計回りとその逆で鑑定することができます。クロス積が、のサイズが、プラスであれば、PQR が、左回りですね。クロス積が0であれば、PQ と Q と QR が、共線。で、クロス積が、マイナスであれば、PQR が右回りとなります。計算としてはこんな感じですね。クロス積が、AX×BY-AY×BX ですね。で、カウンタークロックワイズが、こういうの関数計算になって、クロックワイズがこの計算となります。では、A についてをちょっと話ししましょう。A のデータ構造は2つの点です。C のか、その中心点 C と、その A の、半径 R となります。ですね。で、その、A の定義が、すべての XY、x-a の2乗プラス x-b の2乗が、r の2乗より小さいですね。これを計算すると、ここはスクエアルートが入ってないということは気をつけてください。
で、P が円の中に入ってるかどうかをチェックするために、この計算をすると、整数だけでを計算することができます。では、円の半径が R であれば、直径が 2×R。で、シクンフェレンスですね。A の周りの長さは 2×π×R。まあ、皆さん、それはここから覚えてるでしょう。ですね。で、これは π が必要なんですけど、この π はどうしますかですね。課題には π を、定義されていることがありますですね。課題に π を定義されていない場合だと、この関数、ここで計算することができます。2かける、ここサイン -0。これはもう π っていう使います。で、この真ん中の角度 α があれば、その arc と計算したいですね。arc が r かける α ですね。または r かける α 割り380。これはなんかディグリーであればですね。で、セクタルがこの面積ですね。この π のスライスの面積です。これは α かける、半径の2乗割り2ですね。あとは高度も計算したいですね。これはよく、この計算はよく課題に出てきます。高度が、そのアークの、点と点の、間の線分です。で、この高度を計算するために、まずその高度じゃなくて、この高度の P1 と P2とこの C、この3つで、その、あと、この角度を、アルファを計算することができます。アルファと R を計算があれば、そのさ、コードのサイズが P1、P2 の、このコードの長さが 2×R かけるサインのアルファ割り2ですね。では、線と、あと円がどうやって P1 と P2 を計算できるのか。それちょっと試してみてください。結構面白い、チャレンジとなります。で、P1、P2 と R を知ってると、その線の中心部が、このページでできます。このコードが P1 と P2 の点がしていて、で、その半径がしてます。じゃあ、その、サークルの、中心点がどこにありますかですね。P1、P2 と半径。まあ、こんな感じで、まず、P1 と P2 の距離を計算して、ですね。で、そのデターミナントを計算すると、サークルを計算する。ちなみにこれはとても重要なことは、デターミナント0より小さければ、D1 と D2 が遠すぎて、R 半径の円が作ることができない。でもこれは0より大きければ、あと H を、なんかその、この P1 ピンの中心から、C までの距離を解くことになります。まあ、これは、まあ、その三角の話に行く前に、なんかその、どの課題がプログラミングチャレンジで出るのかをちょっと説明します。例えば、ここだと、なんかそのミルク箱があって、ここに穴が開けて、テータの角度にすると、どれぐらいミルクが、流すのかを計算してください。これは、まあ、このテータが、ここのテータと同じっていうことで理解すると、ここの L と、これの H のこれの長さを計算することになります。ぜひ自分でちょっと試してみてください。あと、なんかこの円の問題を説明すると、このバウンディングボックスの問題があります。バウンディングボックスっていうことが、なんかそのレギュラーのポリゴンがあって、で、そのレギュラーのポリゴンを、3つの点だけ教えてます。これはちょっとなんかいいんであります。この課題が面白いです。この課題のアイデアが入力で、3つの点が出てきます。3つの点が出てきます。で、その3つの点からレギュラーポリゴンを計算して、で、そのレギュラーポリゴンをカーバスルの四角のサイズを計算してください。で、レギュラーのポリゴンが、まあ、皆さん覚えていると思いますが、レギュラーのポリゴンがポリゴンで、そのポリゴンの、その辺がすべて同じサイズです。例えば、このポリゴンがすごい、なんか絵が、すみません、絵がうまくないけど、これで描きますか。
ラインかフリードローイングじゃなくてラインか。お、ラインができますか。まあ、これはなんかあまり綺麗じゃないんですけど、8面のポリゴンの場合だと、レギュラーポリゴンが全ての8面が、同じ長さです。で、この課題ですと、3つの点だけが来ます。でも3つの点が来ると、このポリゴンがレギュラーとしてますので、これを計算するために、まずこの3つの点を三角して、で、この三角の、なんていう、この三角の外接円ですね。この三角の外接円が、このレギュラーポリゴンの全ての点をタッチしてます。これは、僕は、で、これを、なんか、この外接円を計算した後に、この点を全てを簡単に計算することができます。ですね。で、これを計算すると、まあ、このポリゴンの一番高い点と一番左点と一番下の点と一番右の点で、で、このこの三角を、この四角を計算することができました。まあ、面白いですね。つまり、まあ、内接円と外接円をいろいろな、結構便利ですので、内接円と外接円の、計算方法を知ると大事です。で、それについてこれから話したい。まあ、まず、三角の基本的な計算ですけど、これはなんか三角の、不動積で皆さん知ってると思うんですが、A プラス B が C より大きい、A プラス C が B より大きい、B プラス C が A より大きい。この不等積で3つの点が来て、その3つの点が三角になるかどうかを早く判定することができます。で、三角のペリメータが A プラス B プラス C。で、セミペリメータは P 割に。なんでこれが重要かというと、まあ、普通は、三角の面積はこれで B と H 割2なんですが、H がわからないときだと、H なしで、三角の面積を計算することができます。H なしでの三角の面積が S マイナス S かける S マイナス A かける S マイナス B かける S マイナス C のスクエアルートです。ですね。これでなんか A と B と C の長さだけで三角の面積を計算することができます。では、これで内接円が計算することができます。内接円が、三角の中に一番大きい描ける、なんか円となります。ですね。内接円の半径が、その三角の、面積割、割 S ですね。で、面積割 S で、なんか、内接円の、R で計算することができますので、で、その R で、なんか内接円の中心点を計算ができます。で、R と中心点で内接円がわかります。で、その中心点が、その三角の角、三角の角度を2つの、半分にして、で、その線の、交差点が、内接円の、中心点となります。では、これを計算するためですね。なんか三角の AB、BC、CA があれば、あと内接円の、あと面積がこうなります。で、点が、あと、R の因数角ですね。で、その点を計算するためはこのためですね。三角の P1、P2、P3 があって、で、セントラルが中心点がお返しします。で、まずはなんか、あと P1、P2、P3 が
強制であるかどうかをテストするんですね。で、その後は、このレイシオ、なんかその P1、P2 と P2、P3 の距離計算して、で、その P が、そのトランスレートして、その2つの交差点を、計算することができます。で、その L1 と L2 のインターセクトを計算して、このセントラルが、内接円の交差点となります。まあ、同じ考え方で、外接円の半径と、あと中心点を計算することができます。外接円の面積が、ABC 割り 4×A です。で、外接円の半径が、この A 割り、あと sin の α、または B 割り sin の β、または C 割り sin の γ。これはなんか内接円の半径となります。で、その内接円の中心点を計算するには、まあ、この心の半、バイセクションじゃなくて、A と B の中心点を計算して、それで、B と C の中心点を計算して、で、このライトアングルの、あと、インターセクションを計算することが、あと、外接円の中心点を計算することができます。はい。まあ、それは皆さん、ぜひ、教科書のコードを見て、その計算方法を、覚えてください。では、このビデオがここまででした。次回は、ポリゴンについてご説明します。